ちは。2024年8月10日です。遠別富士見にいます。朝仮眠いたしまして、朝起きましたら、近くに車が止まっておりまして、デリカなんですけども、屋根にですねアンテナが6本ぐらいつけておりました。まあそのようなアンテナ見たのは初めてですね。そしてルーフキャリアの方にはですねたくさんのアンテナが畳んで、しまってありました。そして何もローテーターまでついておりました。ということはローテーターということはアンテナをぐるぐる回すことができるということです。ちょっとお話を伺いました。後から出てくるんですけども、デリカで四輪駆動ですね。そしていろんな無線機をたくさん積んでいらっしゃいました。どちらからいらっしゃいましたかって言ったら、室蘭から来ましたということで、これから稚内のに向かって、稚内の何だか山ですかね、そこに登って無線をやるんだということです。で無線機、見せてもらいました。素晴らしいですね。これすごいですね。300万ぐらいですかって、いやもっとだっていうもんで、多分あれ500万ぐらいかかってると思いますね。アイコムですね、アイコムの無線機がずらっと入ってました。そしてリン酸鉄リチウムイオンバッテリー100アンペア2個ですね、200アンペアにして、走行充電も使って、それが電源確保です。すごいですね。ああいう車を見たのは初めてです。まあ、私もアマチュア無線やってたんである程度はわかるんですけども、今の最新はわかりませんね。非常にモールス信号とかもやるみたいですけども、今はもう中にICAI が入っていて、普通に喋ったやつをモールス信号に変換してくれるということです。そして飛ばして、受けたモールス信号をまた自分が読めるようなテキストに変えてくれる、また音声に変えてくれるというようなシステムになっているみたいです。素晴らしいですね。そして、どことお話しするためにこう稚内まで来たんですかって言ったら、九州と話するのだって言うんですよ。普通HF って言いまして、周波数の低いやつですと九州でも地球の裏側でも南極と、観測基地とも話すことができるんですけども、違って周波数のうんと高い、ものを使って九州と話すんだって言うんですよ。じゃあ e スポが出てるんですかっていうふうにお話しいたしました。 e スポっていうのは電離層の e 層ですね。 e 層に電波が反射するんですよ。で反射、地球の地面と反射し、また e 層に反射し、また地面と反射し、 e 層反射し、それを繰り返してずっと地球の裏側の方まで、電波を送ることができるんですが、じゃあe スポって言って e 層が出てるんですか、いや出てないんだって言うんですね。今新しい概念でダクトっていう概念があるみたいですね。確かダクトっていうふうにおっしゃったと思うんですが、いわゆるトンネルですね。それが空気中の電離、空気中の温度差、また水分量によってこうダクトが発生するということで、通路がですね、トンネルが発生するということですね。そのトンネルの中にはいわゆる水蒸気があるんで、ある程度その電気を通してくれるということです。でそのダクトを通じて九州と話すんだっていうんですよ。でそのダクトがいつ出現し、どこまでつながってるかっていうことは、ホームページでですね、アメリカの大学の先生ですかね、なんかそのようなデータを出してて、今北海道と九州にダクトがつながるんだとかなんとかって言ってるんですよね。それで来たっていうんですよ。で山に登って、これから周波数の高い HF でないですね、 UHF ですかね、それを使って九州と話すということで、九州のことと事前にですね打ち合わせをしてですね、これから山登ってどうと聞こえるか、もしもしとか、もしもし言いますね、 CQCQ というんですけど、それで話すということみたいです。今の時代は素晴らしいですね。本当に、で結局何が楽しいんですかって、要するに遠くに飛ばすことが楽しいんだということを見たいですね。遠くに飛ばすとにかく近くと無線でもしもしやっても面白くない、とにかく飛ばない無線機を使って遠くまで飛ばすことに意義を感じているということを見たいです。ですので、本来であればですね、九州となんて話できませんよね。周波数の低いやつを使うとできるんですけど、高い周波数でですね、携帯電話と同じような電波を使って周波数を使って九州と話すんだって言うんですよ。でアンテナもですね、素晴らしいアンテナを垂直に、6本ぐらい垂直に立ててるんですが、それじゃなくて折りたたんだヤギアンテナですね、ヤギアンテナも5、6本持ってたと思うんですよ、いろんな周波数で。それを全部車にセットし、山に登って時間帯を決めてお話しするんだということで、コンピューターを使ってそのダクトっていうんですかね、その発生状況を、リアルタイムで見ながら行けるっていうことで狙いをつけて九州まで飛ばすっていうことを見たいです。今は本当に非常に、すごい時代ですね。
まあ確かにリピーターと言いましては中継機を使ってやるっていうのは私がアマチュア無線やった頃はあったんですよ。でも今中継機使うのはインターネットからですね、インターネットを使って中継機を呼び出して、インターネットを使ってやるの、無線機なくてもですねアマチュア無線の免許さえ持ってのはできるというような時代です。ですが私はダクトという概念は初めて聞きましたね。まあ昔のこうイースポだとかなんだかっていうのはもう古いんですね。もうどんどん新しい科学ができてきて、新しいのが発見されて、いわゆるワームホールみたいですね、そういうものを使って無線通信をするんだ、遠くに飛ばすことが楽しいんだ普通は飛ばないものを、飛ばない話ができないところまで無理やり飛ばしてやるんだ、それを調べてですね、ここにできたという、出てるこことここに出現するということを見て、それで、やるということで、本当に、すごい、時代になってきました。それから無線機の方もですね、アイコムの無線機と IC という無線機なんですが、ずらっと並んでました。さすが500万円台だなということで、たくさんの無線機ですね。でその電力を供給するためにはリチウム、リン酸性リチウム、それでレノジーの、走行充電ですかね、あれを入れてました。まあ、200アンペアぐらいないと、ちょっとあれだけの無線機を動かして、大電力で電波通すとなったら、やっぱり相当、電気使うんじゃないかなというふうに、思いました。私は100アンペアで、まあ十分間に合ってるんですが、ですね、あの方は200アンペアですね。そしてデリカを買ったということは、山へ登るということで、四輪駆動ですね。で、この車は本当に無線専用の車ですって今言ってましたけど、確かそうですよね。もういるとこないぐらい無線機で、後ろはもうびっちり積んでましたね。で、横にスペースあってですね、若干こう仮眠が取れるようにはなってるんですけども、なんかすごいですね。もう中もうびっちり詰まってたっていう、車が多分300万して無線機500万で800万か、だいたい1000万近い、もの積んで走ってるんじゃないかなというふうに思いましたね。さすがです。まあ配線とかその辺はもう得意なんで、私が比べると素晴らしい立派な配線の仕方を、しておりました。全部ヒューズも全部入れてですね、安全だということを確保しながら、やってるみたいですけども、まあ、ただ、100アンペア2個並列つないでるんで、それであれば200アンペア1個、今400出てるんで、4001個の方がいいようなお話もされておりました。確かにそうですよね。まあ、並列つなぐと、配線の抵抗ロスだと、それと電線が高いんですよね。太い線使うもんですから、それ意外と高いんですよ、太い線が。であれば、そのこと200アンペア1個とか400アンペア1個を使ってしまった方が、意外と安上がり、コストパフォーマンスはかなりいいんじゃないかなというふうに思いますが、ああいう素晴らしい無線機を積んで専用の車で走ってるっていうのは本当に初めて見ましたね。まさに専用の車ですよね。山に登るために、四輪駆動だと。そして無線機をたくさん積むために後ろにもうびっちりですよ、ラックを組んでですね、あとは写真出ると思いますが、びっちり入れてますね。さすがですね。CW もやってるみたいですが、まあ、ありとあらゆる無線。なんかして、コンテストかなんかで、なんか優勝したとかなんとかっていうお話もされてましたから、さすがに、そのような感じですね。あれだけの装備を揃えてったら。で、話してももう詳しいですね。私はついていけません。本当に昔の知識で止まってしまってます。今の CQ の新しい雑誌を買ってですね、勉強すればいいんですけども、そういうこともしてませんので、意外と何十年前の知識でストップしてしまってますが、それからやり続けてる方はいろいろ無線機の本を買ってですね、いろいろ調べながらどんどん、最新のあれに、進んでいってるなっていうのは、よく、わかります。まあ、少し勉強してみようかなというふうには思うんですけども、前からこのキャラバンちゃんに無線機積んでというふうに思ってるんですけど、なかなか無線で話す暇もないんですよね。結局 YouTube 撮影して車の中で音入れ作業をやってうろうろしてると、もうそれ精一杯だと、あ疲れちまった、ウイスキー飲んでご飯食いて寝ちまうぞというパターンをやってるもんですから、なかなかそこまでいきませんが、まあ、少し勉強してみようかなというふうには、思って、おります。今回は無線機の話ばっかりで、ちょっと素晴らしい無線機だったんで、あまりにも驚いてしまってですね、あ、これはいい方とお話できたなと思いました。今回もいい方でいいお話ができますようにということで、私が質問した内容はその方が全て答えてくれましたね。あまりにも素晴らしい答えでですね、答えてくれてるんですけど、その答えてくれてる内容が私が理解できてないという、理解できなかったですね。もっと白桃とかなんとかあったらなんでという話で、ちょっと原理的なものを聞こうと思ったんですけど、結局、
まあ、屈折率の違いですね、空中の電荷の違いで電波が反射していくんだという、バスも飛ぶんじゃないんですよ。そのダクトの中を上下に、いわゆる光ファイバーと同じようにですね、電波がこう光ファイバーと同じようにガーッと反射しながら反射しながら反射しながら行くということで、まあ、反射するということは密度が違うところで屈折が変わるということで、光と同じ電波も光と同じように屈折で、密度の違いで変わるということを利用していくというダクトが発生すると、そのダクトを狙っていくということで、まあ、すごいなと思って、話を伺っておりました。本日もご視聴いただきまして誠にありがとうございます。よろしければチャンネル登録の方もお願いいたします。失礼いたします。